せめて思い出だけでも残せるよう、私の思いをここに記すことにいたします。美食殿の皆様、何も言わずに去る勝手をお許しください。私はかけがえのない大切な方たちを傷つけぬよう、皆様のもとを離れます。心配はいりません。私は皆様のにぎやかで健やかで楽しい日々が続くことを遠くよりお祈りしております。たとえ皆様の記憶から私が消えてなくなったとしても、この祈りだけは永遠に消えることはありません。ペコリーヌ様はお元気でしょうか。いつも明るく、そばにいるだけで自然と笑顔があふれてきてしまうようなお方。私は今の状況に置かれてようやくわかりました。ペコリーヌ様がこれまで経験してきた心の痛み、震えるほどの悲しみが、いえ、すべてを理解したとはとても申し上げられません。私もあんな風に強くありたいと心より思います。ですので、まずはペコリーヌ様のあの元気な挨拶から練習したいと思います。おいっすー、うまくできたでしょうか。一人で食事をしているとキャル様のことが頭をよぎります。私のことをよく見てくださり、食事中も、もっと食べなさいよ、背が伸びないわよ、などと常に気を使ってくださいました。キャル様のお優しい言葉を胸に、私頑張っていきたいと思います。改めて思い返してみると、キャル様、もっと食べなさいと言いながら私に苦手な食べ物を渡していたような。 いえ、キャル様を疑うなどいけません。あれはキャル様のお優しい真心です。ですよね、キャル様。主様の夢を見ました。主様はすやすやと私の膝で寝息を立てていて、その安らかな寝顔を私はずっと眺めているのです。主様、お変わりはないでしょうか。私は主様がただ元気に毎日を過ごしてさえいてくれれば満足のはずなのに。顔が見たい、手をつなぎたい、たくさん褒めて差し上げたい、そして私に笑いかけてほしい。もっともっと私に新しい世界を見せてくれた、新しい感情をくれた、感謝は尽きることはありません。目を閉じれば思い浮かびます。食卓を囲む美食殿の皆様の姿が、大盛りご飯を食べるペコリーヌ様、好物を前に耳をピンと立てるキャル様、
無邪気に微笑み、おかわりする主様。思い出すだけで笑顔があふれてしまいます。別れを選んだことに後悔はありません。美食殿の皆様が幸せならば、そこに私がいなくても構いません。どうか私の祈りが届きますように。あの食卓から笑顔が欠けることのないように。とわにいつまでも温かな場所であり続けられますように。ただそれだけを祈り続けています。